皆様こんにちは。宝塚ルームへようこそ。宝塚歌劇団の様々な情報をお伝えしております。当チャンネル。今回は速報。星組全国ツアー公演スカイステージにて放送決定。についてお伝えしていきます。よろしければ、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。さて、本日千秋楽を迎えました。戦火の薙薙るうみさん、星組の前空ひとみさん主演。星組全国ツアー公演。バレンシアの熱い花、パッションダムールアゲイン。戦火の薙薙るうみさんこと、カチャさんが主演を務めるということで、ツアー前より話題になっていましたので、感激に行かれた方も多かったのではないでしょうか。宝塚 OG の大和優雅さんや、浅香愛人さんをはじめ、多くの宝塚 OG の方が感激に行かれて、SNS に情報を上げていらっしゃいましたね。そんな、全国ツアー公演。スカイステージにて、最速ノーカット放送が決定しました。放送日時は、5月21日の日曜日。21時から23時45分の放送です。いつもでしたら複数回放送がありますが、今回の放送に関してはこの1回限りと発表されています。でも、このチャンネルをご覧の皆様の中には、一体なぜこんなにも放送が早いの？何かあるの？と思われた方がいらっしゃるかと思います。実際、私も情報が来た時にそう思いました。いろいろ調べたところ。実は、今回の作品に関して、ブルーレイの販売も決定した旨も同時に発表となっています。発売日は、2023年6月22日、木曜日です。ただし、使用楽曲の音楽著作権上の理由により、一部音楽の割愛、差し替えがあることのお知らせが、公式ホームページに掲載があります。ということは、まだ、カットされるのが、どの楽曲かというのは、発表にはなっていませんが、今回の放送は、ノーカットということを歌っていますので、発売日前よりも、早い日程で、放送することになったのではないか、と、私は思っています。ノーカットで見れるのは、いつになるのかわかりませんので、お見逃しのないようにしてくださいね。それでは、今回の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。